こんにちは、ひかりです。さあ今回はね、音声を後撮りという形でねやらせていただきたいと思います。ちょっとね、 iPhone の故障&さっき一回ね音声でこうね別撮りしたんですけど、今度は録音ボタンを押し忘れていたんでね、はい、後撮りでやってます。さあ今回はね、この映像に関してはさっき撮ったんですけど、近所のリサイクルショップでミニカーを購入してきました。なんかね、他のリサイクルショップから大量に箱物のおもちゃがなんか入ってきたみたいで、みんなホコリだらけなんだけど、全部だいたい300円かな、ほぼ300円均一ぐらいで出してて、適当に値段つけてる感じだったんだよね。もういっぱい来すぎてめんどくさいみたいな感じで、で今回はこんな感じで、ほらババン、これ次に来ましたよ、ダイヤペット300円、安いよね。300円均一にこういうのもありました。まあ、イオキャッチャーの景品とかもあったんだけど、こういうのはね、あって、まあ、1個しかなかったけどね、ダイヤベットは。まあ、ダイヤベットは割とね、有名なミニカーですね。はい。ミニカーブランドでね。はい。ね、トミカよりね、大きいんですよね、サイジングがね。でもね、中古で買いたいところなんだけど、これで箱入りなら問題ないんだけど、中古で買うとね、結構ね、バックミラーっていうか、サイドミラーがね、これ、なんか、突出してるんで、折れてるのがね、9割5分です。はい。で、折れてないのは高いというね。だから、こういうね、箱付きで、やっぱね、新品とかで買うといいですね。ほら、こんな感じ。今回は軽トラになりますね。はい。いいね。なんか、現実的なね、車で、なんか普通に遊ぶのにね、結構ね、便利な車になってます。面白いですよ、これ。この後遊んでますけど。はい。こんな感じで箱はね、こうなっております。ということでね。ダイヤペットね、結構 Amazon とかでも売ってるんで、ぜひね、チェックしてみてください。まあ、チェックする際はね、僕の、説明欄から。ね、こんな感じで。はい、小物もついててね、ちゃんと。小物があることによって、まあ、小物なくしちゃうっていう不安もあるけど、遊びの幅は広がるんで、非常にいいと思います。はい。やっぱね、これ買うと1000円ぐらいしますからね、Amazon でも。300円で買えたらよかったですし、いずれね、ダイヤペットは買おうかなと思ってて、結構 YouTube のレビューとか見てて、欲しいなって思ってたんで、非常にね、嬉しいです。はい。やっと手に入ったわ、みたいな感じ。あとね、なんか、なんだっけな、うまい棒とかとコラボしてるバスとか、あとアンパンマンバスみたいなとこもあって、ちょっとね、また買おうかなと思ってますね。まあちょっとね、サイズがでかいから、トミカタウンとか、あとそういうコースとかとはね走らせられないんだけどね。はい。さあもう一台、実はね、ミニカーを購入して、これミニカーって言っていいのかな、まあ、ミニカーっちゃミニカーか。こちらババーン、ロールスロイス、これも300円でした。これね、サウルンズステーンっていうの、よくわかんないね。メーカーがわかんないけど、俺的にUOキャッチャーの景品かなんかかなと思ったんだけど、ここに頻度が書いてあって、はい。レディオですよ、レディオ。これラジオなんですよ。一回ね、ハードオフでこれ箱入りで、かなり状態悪くて、800円ぐらいで見かけたことあったんで、そう、ラジオなんですよね。だからハードオフのラジオコーナーに一回あったんだけど、その時は、状態と値段でスルーしたんだけど、今回300円で箱付き で、この後わかりますけど、中見るとね、ほんとね、新品でした。まあ、ただね、デッドストックみたいな感じで、ちょっとね、経年劣化みたいなのはありますけどね。箱もこんな感じで、なんか、情報が全くないパッケージなんですよね。何のやつかとか、価格とかさ、一切なくて、バーコードすらないから、これ何なんかね、非売品っていうか、そういう景品系のやつかなとは思いますよね、絶対。はい、こんな感じです。ね、謎のメーカー。メーカーなのかな。さあ今回はね、これホコリまみれだったんですよ、これ買った時で。まあだから安いっていうのもあるからいいんだけど、帰ってね、ダスキンでふきふきしました。さあ開封の儀です。開封からの遊びますっていうか、まあ今回はね、軽くこう話してなんか遊ぶ感じですね。ね、発泡スチロールにくるまれて、ほら謎の電池入ってんだよ。まあ形としては今もまああるっちゃある電池なんだけど、デザインがね、懐かしの感じで、ほらなんかいいですよね、味がある感じで。これはね、開けずに取っとこうかなと思いますね。まあ、ラジオとしてこのね、ロールスロイスを使うつもりはなくて、まあ、基本的にはね、ドールとかと組み合わせて、おもちゃとかとね、組み合わせて遊ぼうかなと思ってるんで、で、ね、説明書ですね。カビがね、若干生えかかってるのかな、謎のね、はい、説明書がありましたね。まあ、一応ラジオなんでね、ラジオの、ね、説明書で、ね、スイッチとかさ、電池の入れ方とか書いてありますね。まあ、日本語じゃないんでね、ちょっとあれですけど、まあ、大体わかるんじゃないかなと思います。さあ、中身出たぞー。おほほほほっつってね、ほぼね、新品っていうか、もうめっちゃ綺麗だから、ほぼっていうか、絶対新品だよ、これ。ね、めちゃめちゃ、なんかね、高級感があるんだよ、最初の第一印象。いくよ、開けます。じゃれーん。ほら、この黒光り。
いいね。今こういう車走ってないよね。なんかロンドンの古いみたいな。ほら反射しすぎてさ、俺の顔が軽く映り込むぐらいだよ。うん。見てこれいいよね。この上のボタン、あ、ボタンじゃないや、タイヤって走るとき使わないよね。でそこにスピーカーがある。でね、そこ見ると若干安っぽさが出てますね、やっぱり。うん、だから高級なものではないっていうのはね、まあすぐわかります。多分皆さんでも、皆さんでもじゃないな。皆さんならわかるし、僕でもわかります。はい。これはね、高級なものではないっていう。でもね、ほんとね、よくできてるよ。うん。コスパいいってやつだね。うん。それほんとね、なんか道路と組み合わせて背景とかなんかいい感じにすれば、ほんと味のある写真とか撮れると思うんで、はい。ほんとね、まあ、多分ね、俺ですらリサイクルショップで2回見かけてるから、うん、たまにはリサイクルショップでも出るんじゃないかなと思いますね。はい。そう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 。そう。こんな感じで。ただね、ドアのこう開閉ギミックとか、あとね、あの走らせたりはできないですね。あのタイヤは回るんだけど、手転がしするほどのね、回転ないし、この上のね、このなんつうの、この、ね、この今手で触ってる部分もね、開かないんですよ。だから、フィギュアを乗せるっていうのはちょっと厳しいかもしれないですね。そしてこの上のね、謎のタイヤ、あ、そうそう、あの、ネジね、ネジ。ネジが、ね、丸出しっていうね。で、この謎のタイヤは、あの、選曲とかできるみたいですね、あの、ラジオの。うん。数字が書いてあってね。で、裏側になると、こちらですね。あの、オンオフスイッチ&、あの、ボリュームですね。はい。の調節ができるというね。結構ね、いいデザインですよね。凝ってますよね。うん。このデザイン思いついたときさ、多分、お、やるねえと思ったろうね、自分で。はい、こんな感じでいいですね。素敵素敵。さ、ネジはね気になると言いますけど、まあねラジオなんでね。で今多分ねこの動画のね撮影時にはね、あ、アンテナがないなとか言ってると思いますね。アンテナなくねラジオなのにとか思って、まあまあまあ僕よくわかんないんだけどね、それに関しては。あ、そこから出てくるのかなって気もするし。うん、ほら見て、置いて遊ぶとほら様になるよね。素晴らしい。ドールハウスとかの合わせるとか、あとね、ヨーロッパの街並みとかさ、ちょっと作って、レトロヨーロッパみたいな。いいね。気に入った、気に入った。まあ、手転がしできないのはね、まあ、すげえマイナス。うん、すげえマイナスだな、それは。うん。なぜかっていうと、あの、やっぱ、おもちゃだとね、おもちゃじゃないか、これは。で、これね、ウルトラマンのね、あの、食玩のウルトラマンのコンバージュシリーズと合わせようと思ったけど、さすがにサイズが小さかったですね、フィギュアのね。で、他に合うのないかなと探したりしてるんですけどね。これほら、これにはちょっと、これはちょっとちっちゃいな、みたいなね。で、そこは探してるんですけど、この後フィンが出てきます、スターウォーズの。結構、アメリカとかだと、スタンダードなサイズのフィギュアなんですよね。このスターウォーズベーシックフィギュアっていうの。それがね、ちょうどいいサイズなんで、このぐらいのね、スターウォーズベーシックフィギュアサイズのフィギュアと合わせるといいと思いますね。ちょっとね、フィンがね、武装してるんで分かりづらくてごめんなさいね。そう。いやー、いいね。こういうね、プリキュア系もね。終わった、まあまあちょっと違うかなみたいな。でもなんか背景とかによったらありになると思うんだよね、こういうのも。うん、今背景がちょっとね、あ、なんていうの、緑だからね。うん、明らかになんか動画撮影してます感が出てるからだけど、そうこういうね、サイドミラーがね折れる可能性があるんで、中古で買うときはねそういうとこチェックした方がいいかなと思います。はい、まあ折れててもね遊ぶ分にはまああんま問題はないんだけど、まあ気分の問題ですかね。うん、はい、外観こんな感じですって感じで、うえー、気に入ったぜっつってるんかな。さあ次ダイヤペットですね。僕がやっと手に入れたダイヤペットです。ふう、朝から俺は同じような話を、これで3回目だぞ。しかも今日に限ってちょっと動画長いっていう。さっきあの動画撮り終わってか音声ナレーション撮り終わって、あー録音ボタン押してねーと思ってもう絶望しました。うん、しかもまああのスマホがね、あの音をね、なんか最初の録音でなんかすげえこもってたんですよね。なぜかなと思ったら、多分ねそのね撮影の直前にあのスマホケースを取ったんですよ。その時にね、あのマナーモードのさスイッチがさ、あのオフオンだったのがオフになってたんだよ。多分そこら辺でちょっとね、あのクラッシュしたんかなみたいな感じは思ってますね。うん、でまあ今はね、まあ、治ったんですけど、一応ね今回はあのあれつけてます、あのピンマイクをつけてピンマイクで録音しております。まあ念のためにね。うん、まあどっちかっていうとね、せっかくナレーション撮るなら音質いい方がいいかなと思って。はい、で今ね動画内ではね、僕はねあのダイヤペットの箱を開けるのにね苦悩してます。あの最初開けた方向からだとなんか開かないから、もう片っぽから開けたらスルッと開けましたね。はい、おこんな感じで付属品ついてます。紙小物は最近僕激推ししてますからね。昔は嫌いだったんで、あのすぐ傷んじゃうから。でもね面白いですよ、まあこういうね
プレゼントの紙も入ってて、うん、紙小物は遊びの幅が広がるんで、俺は最近はね、まあ、こういう言い方だと生意気かもしれないけど、認めてます。そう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 。そんな感じで。さあ、本体出ました。ババン。おほほほほほ。まあね、サイドミラー。サイドミラーがね、まあ、折れてるよとかね、みたいな話。でも、折れづらそうですよね、この軽トラはね。まあ、自分で大事な遊びもなかなか折れないと思います。まあ、問題なのは収納とか片付けたりするときに折れるっていうのが怖いですよね。ね、結構こう、そことか見たり、周りを見ればわかるんだけど、トミカより全然サイズ大きいんだけど、なんかトミカをそのまま大きくした感じ、ビッグライトで。そんな感じだから、若干造形は緩いですね。なんか、うん、ふわっとしてるっていうか、うん、なんか、シンプルというか、そんな感じなんで、うん。もっとね、雲繊細で、雲細かくて、クオリティ高いんかなと思ってたんだけど、そこまでではないということは皆さん把握してほしいんですけど、でもね、このサイズのミニカーってね、いいよ。うん、子供が遊ぶにもやっぱ大きくていいし、まあ大人が遊ぶにもなんか遊び応えあるよね、大きいって。やっぱおもちゃはね、ある程度のデカさってね、正義な部分あるよね。まあちっちゃいのが正義っていうところもあるんで、逆に。まあそれはね、またいろいろあるんだけど。ほら、こんな感じで、後ろも取り外しができて、ほんでこんな感じでね、仏像を運ぶっていうね、おいおい、国宝とかなのに、軽トラで運ぶんかいっていう遊びできますね。今のね、紐とかでロープ代わりにね、つけたりすると、ノースラリアルになって素敵だと思います。まあね、これはね、ダイペットは普通にミニカーで子供向けおもちゃなんで、こんな感じで手転がしで遊ぶことはできますけど、まあ、サイズ感的に大きいんでね、なんかトミカのコースとかね、トミカタウンとはちょっと合わせづらいかなみたいな感じで。さあ、これからね、これを組み立てていくんですけど、ほんとに全て山折りで折って、うん、糊とかね、使わなくても全然箱になりましたね。荷物箱。まあね、若干ね、アマゾンのね、箱に似てますよね。そう、最近うちもね、アマゾンの箱がすげえ増えてきてさ、いい感じです。アマゾンの箱俺結構好きなんで、なんかテンション上がりますよね。あー、なんか来たっつって、俺にプレゼントが来たって、まあ自分で買ってんだけど、大体はなのに、なんかプレゼント来たみたいな気持ちになりますよね。何あの気持ち、別に普通に買ってんじゃんってあれなんだけど、こんな感じで守りしてんで、最後に一箇所でこうはめるだけで、差し込むだけで、簡単に箱になりましたね。うん、さあ、若干手間取ってる。早くせい、早くせい、僕ヒカリン早くしろ。さすがにね、このなんていうの、うん、2回ナレーション取るっていうのは思わなかったな、今日朝から。そう、せっもうだから、これぐらいの時間には多分ね、2本目の動画をね、もうアップできてもよかったと思うんだけど、まだ今日ね、1本目なんですよ。まあアップは別のはしてるんだけど、うん、さあ、箱ね、組み立てて、ほら、こんな感じで荷物を積んで、こう乗せて、あ、うん、うん、ほろっていう、なんていうの、これ乗せて、おー、リアルになった。こういう遊び楽しい。トミカにはないですよね。こういう噛み込むのがさ、ミニカー本体について。まあ、他にね、噛み込むのがついてるトミカとかあるんだけど、ミニカー本体にこうね、なんか乗せたりとかつけたりとかってあんまないんで、これはね、サイズが大きい利点と言えるんじゃないでしょうか。はい。さあ、こんな感じでね、この外観もね、まあまあ、緩いっちゃ緩いけど、でもまあ、遊ぶ分にはね、全然いいと思いますよ。うん。もうね、いいよ。うん、なんかいい、なんかいいよ、これぐらいでも。てかね、うん、これ、まあ、あとはね、もうこれはね、壊れやすくなければいいかなっていう、バックミラーが、サイドミラーか、もうサイドミラーなのかバックミラーなのかどっちやんって話だけど、多分サイドミラーで合ってると思うんだけど、スバルの車ですね、一応ね、うん、ちゃんとね、ロゴとかも入ってるんで、公式でちゃんと許可取ってやってるんだと思うんですけど、まあ、ダイヤベッドはね、大きいミニカーのメーカーなんでね、うん。今何話してるんだろう、俺もうこれ撮影してから4時間ぐらい経つからもう忘れちゃった、何話したか。はい、こんな感じで、うん、おー、いい買い物できたわっつってますね。うん、近所のリサイクルショップとかってさ、なんか大きいリサイクルショップとかと違って、チェーン店とかと回転が悪かったりする時あるじゃないですか、商品の回転が、入荷も少なかったりして。でもね、結構ね、入るときは入るし、ちっちゃいとことか、そういうとこって、値段の付け方がいい加減だったりするんで、本当に。たまにこういう掘り出し、こういうっていうかね、もっとすごい掘り出し物とかもあるんでね、ぜひね、ご覧になってください。で、今回このダイヤペットに関しては、Amazon でも売ってるんで、他にもいろいろあるんで、説明欄に、ね、Amazon リンク下のね、貼っとくんでね、ぜひそこからチェックしてお買い物していただけるとね、非常に嬉しいです。結構皆さん見てはいただいてるんですけどね、なかなかお買い物につながっていないかなーっていうような感じはあってね、もうちょっとね、僕のね、リンクを貼ったりとかね、動画での説明をうまくしたいなと思ってます。はい。いや、いいですね、リサイクルショップ。まあね、僕がリサイクルショップで安く買ったものをさ、Amazon で紹介して、Amazon ってさ、まあ、リサイクルショップよりは高かったりするから、俺が買った値段より高く買わなきゃいけないっていうね、ちょっ
ちょっとね、このね、ビジネスモデルとして良くないよね。ちょっとね、悩んでますね。Amazon を活用するのにリサイクルショップで買ったものを紹介するっていうのはちょっと違うなと思ってまして、はい、安く買って紹介するっていうのがね、結構僕のチャンネルのね方向性は、あ、こんな感じで、そうそうだったんですけどね。はい。グッドボタン、よかったなと思ったら、グッドボタン、チャンネル登録、コメントいただけると嬉しいですって今言ってますね。はい。ぜひ、グッドボタンを押し忘れずに。正直ね、うん、グッドボタンを本当押し忘れずに。それで、チャンネルの拡散もね、お願いします。で、まあ、この後の関連動画もご覧ください。さあ、今回こそ成功すればいいな。じゃあね、バイバーイ。Please subscribe.